峠攻める？すげえ。寄ってください、寄ってくださいよ。すごい分厚いですね。近づいて近づいて近づいて、フォーカス甘くしないでよ。うわぁ、今わざとありました、もしかして滑った。今回愛車をご紹介してくださるのは、2024年パリオリンピック柔道57キロ級金メダリストの出口クリスタさんです。よろしくお願いします。かっこいいよね。かっこいい金メダリスト、おめでとうございます。ありがとうございます。わ、ちょっとほら見てください、金メダル。わざわざね、これ軍裁まで、ほらカメラさん、すげえ。寄ってください、寄ってくださいよ。すごい分厚いですね。近づいて近づいて近づいて、フォーカス甘くしないでよ。すごい。ついてるの見せどころだからね。頼むよ。ほら、すげえ。ちょっと土屋さん、ちょっと触ってみてください。はい。じゃあいいですか。いいです、いいです。重いね。重いですよね。じゃね、ちょっと裏も見てください。重い。ほらほら、ちょっとほら、ほら、カメラさん、もう一回近づいて、フォーカス甘くしちゃダメだよ。かっこいい。ほら、実力です。すごいな。バレるからね。これですよ。綺麗。綺麗ですよね。もうね、これもね、スタッフにね、もうね、騙されてクリスタさんね、わざわざ軍隊まで持ってきてくれるんですよ。いやいやいや、こんな大切なものね、持ってこなくていいのに。その衣装もオリンピックの。はい、これあの表彰台に登った時の彼だね。彼だね。そうなんですよ。まあ、なんか柔道を広めてくれるっていうのは嬉しいですよね。長野県人よ。長野県人。長野県なんですか。信州です、ここ。信州人で。長野県人よ。長野県のどこだったんですか。自分塩尻っていう場所で。塩尻の方。はい。そうなんですか。で、ずっといて。はい。で、大学から山梨に。行って、あ、そうか。で、山梨行って。はい。で、今度は向こうの国籍を取ったのは2017年です。2017年。ね、でも良かったですね。まあ、結果オーライですね。ね、はい。で今日は？いや今日はですね、マスタン。かっこいいじゃん。これはいつ購入なさったんですか？これ去年の12月ですね。中古で。え、なんでマスタングだったんですか？いや、もともとアメ車に乗りたかった。ジョン・ウィックっていう映画が好きで、はい、そこでマスタングの1967年のマスタング乗ってるんで、うん、いやもうマスタング乗るしかないでしょう。ね、ちょっとさすがにそこは手届かないんで。なかなかでもアメ車に行かないよ。まあね。いやでもほら、うん、体だから。ああ、そっか。マッスルカーが好きで。はい、そうね。でもこういう車に乗ってくれるのって嬉しいじゃないですか。かっこいいじゃん。かっこいい。僕も大好きなんですよ。女の子がアメ車に乗ってるのかっこいいよ。あとこれ。SUV じゃないじゃないですか、うん、今入るの SUV じゃなくて、うん、ここ行くっていうのが僕 ね、いいんですよ。いいです、ね、え、ちょっとお気に入りポイント教えてください。お気に入りポイントですか、はい、いやもうなんかでもどこ見てもかっこいい、うん、かっこいい。問題は自分が運転してるから見えないんですよ、自分が運転してるのが、うん、あ、まあね、そうだからちょっとだから誰かが運転して、先ほどもそうだったんですけど、誰かが運転してくれてるのを見てるとやっぱかっこいいなって。じゃあどっから見たのが一番好きですか。迷うな。でもやっぱ斜めが好きですかね。斜め後ろも好きなんですけど、かっこいいよ、うん、このいい、ね、なんかグレー系というかね、はい、この色はどういう思いで選んだんですか。まあ、ガンメタなんですけど、うん、まあ、せっかくこういう車乗るなら派手な色でもいいかなと思ったんですけど、うん、やっぱちょっとシックにかっこよく、ね、はい、決めたいなっていうことで、普通なんかブルーとかね、黄色とかさ、はい、まあ、そっち側のねいけるんですけどね、ちょっと大人っぽく。渋いよ。え、いやいや、50位や。はい、50周年記念のモデルで、うん、はい、なんでエコブーストにはなるんですけど。よくあったね。あ、言われました、ね、はい、なかなかないって。ないよ、はい、あとあれです、程度がいいですね。あ、本当ですか。いや、ありがとうございます。新車みたいじゃないですか。うん、綺麗。いや、全然ちょっとドア開けさせてもらいます。はい、いや、めっちゃ綺麗だよ。ほらほら、いや本当に綺麗だ。ああ、新車みたいですよね、うん、いや全然。これ何年ですか。これ2015年のやつで5万7000キロぐらい走ってるのを自分が中古で、うん、だから前乗ってるんだな。前のオーナーが多分すごい大切で、ね、綺麗ですよね、はい、ほら、いや綺麗にしてる。慌てて掃除したんですよ、これは。本当だ、新車みたい。いやほら、こういうところに普通ね、はい、乗ってると傷が出てくるじゃないですか、ひび割れとかね、うん、あのなんかね、ズボンなんかやったりとか、ね、ちょっと乗ってみてください。自分ですか。ちょっといいですか。雰囲気ね、メダリストだから。雰囲気ね、ゴールドメダリストですから。やっぱいつもこう。ああ、なるほどね。似合う。可愛い顔してるからさ。 ありがとうございます。似合うよね。嬉しい嬉しい。似合ってますちゃんと。似合ってる。あ、やったね。いい感じ、円になってるよ。本当ですか、うん、嬉しい。なかなか円になってる。これ柔道着で乗る時もあるの。いや、自分前の車は練習終わり柔道着で車乗ってたんですけど、うん、この車さすがに大事にしたいと思って、うん、
ちゃんと風呂入ってから車には乗ってます。前はダイハツムーブでもう捨てるつもりで乗ってたんで、はい、あ捨てるつもりで乗ってたんで、これをですね、うん、土屋さんに乗っていただくでいいですかね。土屋さんがまた荒くれ乗りますよ、いいですか。いやもうボコボコにしますよこの男。もう羽馬なんで、ぜひムサムだもんね。はい、じゃあ横に、はいはい、乗っていただいて、よし、はい、いや本当嬉しい、はい、前回ね、実は前回、うん、ウドちゃんがね、うん、ひっくるくるってしたでしょ。 あ、はいはいはい、あの情報を聞いてますのであの本人もそれぐらいの覚悟で、ね、大事に乗ってる車だからそんなね無茶できないな。わかりました、じゃあお願いします、はい、出してやってください、はい、お願いします、はい、中古車買取ホット車買取専門店、高価査定はプロにお任せ、お手軽スマホ査定なら最短5分、中古車買取本舗で検索。行ってきます。一応モード選択もあるんで、あのスポーツモードとかあったらぜひ。どんな運転するの。もう、自分ですか、うん、自分は普段結構ちゃんと良心的なゴールド免許。バスを飛ばさない。飛ばさないですね、山梨はも飛ばすとこないですね。あ、そう、岡谷の峠攻めたいんですけどね。あ、なるほどね。どの程度で行く。もう出せるとこまで出してほしいです。マジで？はい。あ、そう。あ、そう。げえ。おお。おお。よーし、いけいけ。うん。いいね、いいね、いいね、いいね。くう。うん。楽しいよね。よいしょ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 、うわかっこよ。いや天才。いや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 、いけおおおいいね。やばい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 。楽しいね。楽しい。すごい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 。面白いじゃん。すごいすごいすごい。すげえ。あ。うわ。うわ。うわす。ギリギリ。めっちゃ汗かいてきた。うわおー見えるおー見えるねえおいやる眩しかったっすもんね今。逆光で見えなかったよ。逆光やばいっすね。どう、ね、気持ちいい。気持ちいいよね。気持ちいい。おお。どう？すごい。楽しいよね。いやもうこんな乗れるんだ。そうそうそう。うわ欲が出ちゃう。いいよね。欲出ちゃう。マスタングいいよ。マスタングかっけー。ね。なかなかいいよ。エコブーストが全然力ありますね。ある。力はある。パワー。あ、かっこいい。キュンキュン言ってる私の車が。すん。いや、よく曲がる。いや、こりゃ。うわ、うわ今、わざとありました、もしかして。滑った。いやいや、かっこいい。映画じゃん。滑った。全然。あり。あり。それもありですよ。余興。あ、そう。うわすごい。こんなんは30しか出さないですよ。30しか出さないです。怖いもん。すげえ。マスタングいいよ。いいですか。うんおー帰ってきた。めっちゃいいよマスタング。ほらうわー
そこで加速するんですか。おーっつーどうよ。いやーやばいやばいやばい。これは明日普通の生活戻れないかもしれない。楽しいよね。これアドレナリンやばいっす。ちょっと柔道やめようかな。何言ってんのちょっと。何言ってんのよ。やばいもんだってこんなん。いやめっちゃいいわ。生きてる。いい感じいい感じ。これちょっとノーマルモードだったんですよ車が。あそう、はい、タイヤだけ、あ、じゃあタイヤじゃねえわ、うん、ハンドリングだけスポーツモードになってて、うん、ここで多分モード選択一応変えてみていいですか。いいよ。トラックもあるんですけど、スポーツとトラックどっちがいいですか。スポーツプラスだね。スポーツプラス、うん、なんかやっぱ変わるんですか回転数とか。あ、ギャップの時にこうさ、はい、足がちょっと硬くなる。へえ、うん、やっぱ違います。違う違う、あとはアクセルレスポンスも良くなる。スポーツプラスはほら足硬くなる。あ、本当ですか。ね、わあ確かに。ほら、いやすごい、あ、本当本当確かに。さっきはこれちょっとこうロールしてるでしょ。うんうんうん、今ロールしないもんね、うん、スポーツプラス。あ、すごい。そう、いいよ。あ、幸せでした。いいじゃない。マジで幸せでした、本当に。いい、お前よかったな、本当に。いい感じ。すごい人だぞ。本当にすごいんだから。いや、いい感じよ。ありがとうございました。はい、いい感じいい感じ。めちゃいい。これもうちょっとバクバクしてるもんね。ダッシュボード開いちゃったもんね。びっくりして。やだ、まあ、めちゃ喜んでる金メダリスト。クリスさんどうでした。いや、血圧やばいです、本当に。すごかったっす。よかった、本当によかった。いや、でもさ、さっき見てたけども、はい、なんかこう手を振ったりして、はい、余裕の表情でしたよね。いや、めっちゃ楽しかったです。うどさんがなんか吐き気をしたって言ってたんですけど、あいつはダメだったんですよ。いや、まだまだですね、きっと。余裕で乗ってた、余裕で。あ、楽しかった。というのもさ、僕思ったんですけども、動体視力がいいのかなと思った。あ、めちゃいい。そうですよね、めちゃいい。だから、やっぱりゴールドメダリストだから、普通の人と違うから相手の動きをね、そうそう、だからなんか判断力というかさ、あ、はい、あるよね。そうですかね、うん、ちょっとじゃあ今度自分もやってみていいですか。絶対それありますよね。あると思う。あ、じゃあどうでしょう、横に乗ってた。だって動じないもん。だよね、あ、喜んでる。あ、そうなんだよ、うん、普通だったらさ、ビビるじゃないですか。喜んでる。そうなんだよ、楽しかった。本当にもう感無量。あ、柔道やめようかなと思いました。クリスタさん、なんか聞きたいことがあったじゃないですか。そうですよ、なんかカスタムをしたいんですけど、うん、どこから始めればいいか自分全く分かんなくて。余計なことしない方がいいと思うな。いいですか、うん、マフラーとかも変えず。あ、マフラーか、マフラー変えてもいいかな。マフラーだけど音でかいよ。いいっす、いい。いい。ちゃんと夜はほらメダリストだから目立っちゃうよ。ダメなんですか。いや、ダメじゃない。目立って、なんか、もうこの車乗ってるだけ目立つんで。マフラー変えると結構いい音してるよ。あ、本当ですか。マフラーじゃん。これで十分だよね。でもね、全然いい、全然いいですよね。全然いい。見た目はいいかなと、うん、じゃあマフラーと、はい、あとは、え、マフラーとあとは、でもなんか、まあ、下後ろの下なんて言うんでしたっけ。あ、ここら辺アンダーカバー。アンダーカバー、うん、でもそれやるとコンビニ入らなくなりますよね。あ、そう、あ、そうですよね。ディフェンザーね。そうですね、うん、あれはやんない方がいいよね。そうですよね、やんなくていいと思うな。これさ、だからムスタングってこのデザインの完成されてるじゃないですか、はい、あんまり余計なことしない方がいい。そうですよね、そう、余計なことしない方がいい、しない方がいいですよね、まあ、このまま品があるもんね。マフラーだけでいいよ、はい、マフラーでいいですか、うん、よし、マフラー変えます。そうしましょう、はい、はい、ありがとうございます、はいはい、よかったでございます。よかったよかった、喜んでくれて、ね、じゃあ最後感想お願いします。感想ですか、はい、いや本当に自分サーキット走ったの初めてなんですけど、うん、まあ、助手席として、はいはい、もうこんな経験多分できることは自分で走らない限りもう二度とないと思うので、まあ、今日のこのドリフトじゃないな、コーナーリングの、経験とかを生かしてちょっと峠攻める。やめときます。やめてください、はいはい、でもありがとうございました。よかった、ありがとうございました。ありがとうございました。安全運転でね、はい、安全運転で、うん、車のことならアヘッド。ガスタムカー中古車販売、回転ならアヘッド。クイズ
造車買取専門店改造車買取本舗高価査定カスタムパーツ大歓迎お手軽スマホ査定なら最短5分改造車買取本舗で検索車の話番組 YouTube では未公開映像や特別映像を公開しています。チャンネル登録お願いします。